待って、くしゃみ出そう。ふえ。左はちょっと後回しだね。ちょっと待って。ええやん。お、いいじゃん。キノコの森。じゃあ赤スパでくしゃみ助かるじゃないんだよ。なんでや。謎のくしゃみスパチャ。ちゃうねんみんな。恥ずかしいやん。